スマイルではスタッフを募集しております。こちらの、スマイルの、事業所については、生活介護の事業所となっています。で、自閉症の方や、知的障害を持った方、さまざまな障害を持った方が日中こちらの方で、利用者様一人一人に合わせた、作業の方を行っていただいています。一番は、利用者様に寄り添って関わりながら、利用者さんの支援、作業の支援というふうなことが一番のお仕事になるかなと思います。日々情緒が安定してるかって言ったらそうではないので、その都度やっぱり利用者さんのところで、近くに寄り添いながら、支援をしていっていただきたいなと思っています。私たちは、知的にですね、ハンディキャップのある方たちの困っていることであるとか悩んでいることを、私たちが、支援という形で、いろいろお手伝いさせていただくというお仕事です。スマイルの職員は、みんなこう和気あいあいとこう現場に出ているという部分が、スマイルの特徴といいますか、いいところかなと思います。ゆったりとしたこう職員間のムードといいますかがあるように感じます。自分自身を知るということができました。はい、この仕事っていうのはですね、やっぱり対人援助という形で人が人にサービスを提供するという形なんですけれど、その中でやはりサービスを提供する私たちですね、私の気持ちを一定に保つために私自身という人間を保たなきゃいけない、気持ちを安定させなきゃいけないという形でより自分を知ることができました。自分のこう目線だけで、利用者さんを見ないように根拠がないといけないかなと思うので、資料を読んだりとか事例をこう振り返ってみたりとか、あとはこう勉強をしていく中で、根拠を自分の中でこう作っていくという部分をこだわりますか、特に気をつけているという部分にはなるかなと思います。人と人と その心の関わりを持ちたいですとか、人の心を支援していきたいっていう気持ちがある方なら誰でも大歓迎です。当法人には、キャリアアップのため の研修ですとか試験の費用の補助制度があります。それと今働き方改革の一つとして、人事労務管理制度の見直しを行っておりまして、社会福祉法人として大きな転換期を迎えております。スマイルで私たちと一緒に働きましょう。スマイルのスタッフ募集は福井テレビのジョブチャンネルで。ご応募お待ちしております。